逆転コーチングプレゼンツ逆転レディオ、よいしょよいしょって何やねんっていうところですけどはい、で、まあ、普段ね、逆転コーチング TV では受験に関する情報だったりとかをですね、動画として投稿させていただいてるんですけれども、本日はですね、ラジオ感覚でちょっと一本出させていただこうかなと思ってまして、まあ、例えば通学中だったり寝る前っていうところで、まあ、画面は見ずに受験の情報だったり学びっていうところをね、得られるように動画としてではなく、まあ、ラジオ感覚で本日は配信させていただければと思っています。はい。まあ、それでですね。まあ、普段は、私、斉藤や、桃井、日沢っていうところでお送りしているんですけれども、まあ、ラジオ企画で画面もついていないので、このラジオシリーズはですね、普段は撮影に携わってくれている今泉さんにお越しいただいてます。よろしくお願いします。逆転レディオ、今泉です。はい。誰だって感じだと思うんですけれども、まあ、ちょっとね、MC 代わりに今泉さんに、お願いしようかなと思ってまして、で、今泉さんもですね、普段は撮影っていうところをしてくださっているんですけれども、国立大学の出身でして、早慶マーチにもね、理系で合格されているというような形なので、受験という点でもね、日沢さん、すごい優秀な方ですよね。そうですね。はい、ということで、まあ、日沢さんもゲストとして、本日はお越しいただいているので、はい、いろいろ聞かせていただければと思います。でですね、本日のテーマがですね、科学的に正しい勉強法5選。というところで、やっぱりいろんな勉強法っていうのがね、世の中あると思うんですけれども、やっぱり一番興奮するのは科学的に正しい勉強を実践できた時ですよねっていうところで、はい、一つずつご紹介していければと思います。やっていきましょう。はい、できましょうか。まあ、ということでね、科学的に正しい勉強方法5選ということなんですけど、はい、今回は記憶編ということで、うん、やっぱりこのチャンネル見てくれてる方って私立文系志望の方とか多いと思うんですよ、うん、そういった中でやっぱ暗記科目多いじゃないですか。多いですね。暗記大事ですね。ということで、まあ、いろいろ、まあ、習慣編とか、いろいろ、今後やっていきたいと思うんですけど、まず今回は記憶編ということで、はい、まあ、5選、ちょっと紹介していきたいなと思います。はい、なるほど。じゃあ、今回この話を聞いてくれた方は、暗記するためとか、どうやったらインプットを定着させるのかっていうところを、科学的に正しい勉強法を通じて学ぶことができると。間違いないです。はい。これさえ聞けば、もう明日から、もうあなたは志望校に合格できると。いうことですね。はい。まあ、今泉さんは、ね、変なキャラで来てますけど。はい。まあ、じゃあ早速ね、まあ、一個ずつ紹介していきたいんですけど、まあ、前提として、やっぱり勉強法っていうのは使わないと意味がないですと。単なる知識のままにするだけじゃなくて、ちゃんと実践にね、落とし込むっていうのが一番大事なので、皆さんもね、そこは履き違えないようにしていただきたくて、たまにね、大学受験とかでも、身近でやたら参考書には詳しいけど、成績はあんまり良くないよねっていう人がいたりとか、で、それこそ大人になってもね、学歴のことめちゃめちゃ詳しい学歴中みたいになっちゃっているけど、その人はじゃあ今何してるのって言ったら、あれっていうような人とか、まあ、たくさんいらっしゃると思うので、皆さんはね、そうなってほしくないかなと。いうところがあるので、特にね、海外大学とかでも効率いい勉強方法としてもう研究結果として出されているものを、一個ずつお話ししていければと思います。まず一つ目からいきましょうか。はい、一つ目が、はい、人間はインプットしている時に記憶しているのではなくて、忘れたものを思い出す時に記憶が定着するっていうことを、まあ、しっかり肝に銘じてほしいなっていうところですね。なるほど。確かにね、一回インプットしただけで覚えきれるなんてのはない話で、学校の小テストとかもそうじゃないですか。はい、前日の夜にめちゃめちゃ一回詰め込むんだけど、うん、絶対小テスト終わったら忘れてるよねっていうところがあると思ってて、やっぱそういうのはこう忘れたものを思い出す作業、復習とかをねしていかないと定着は絶対しないよねっていうところ、これはもう当たり前にして一番大事な、原点にして頂点みたいな。いや、間違いない。間違いないですね。参考書一周じゃ絶対ダメですからね。うん、間違いないですね。うん、具体的になんかどういうふうにこれを実践していけばいいのかっていうところで言うと、例えば社会科目とかね、暗記科目だと思うんですけど、ただ教科書とかインプット教材、まあ、実況中継とかね、ナビゲーターとかいろいろありますけど、そういう系でインプットするだけではなくて、一問一答とかを使ってアウトプットとかと併用していくっていうところ、インプットしたことをアウトプットするときにもう一回思い出すっていうところで、すごくね、こう定着につながったりもするので、こういうところは実践してほしいなと思いますよね。申し訳ないですね。
はい、で一問一答を使うのはもう間違いなくいい方法ではあるんですけど、うん、なんかもっとプラスで効果的だなって思うのが、あのノートを左7割で右3割にちょっと線引いて分けてもらって、うん、で左側の7割の方に自分でなんか分からなかった問題だったりとか、なるほどねって思った情報とかを左側にオリジナルの問題として記載してもらって、で右側に答えを書くっていう、うん、でそれを一問一答のようにひたすら復習するっていう作業が結構効果的なんですよね。なるほど。これも一回覚えたけど忘れてしまいそうなものとか忘れちゃったものを思い出しながら進めるっていうところがあるわけですね、うん、はい。ということで一つ目はインプットしているだけではダメですよと。忘れたものを思い出す作業を必ずしましょう。それはアウトプットでもいいですし、復習をねきちんと設けるっていうところでもいいので、インプットだけで終わらないようにしましょうっていうのが、まあ、当たり前なんですけど一つ目としてご紹介させていただきました。それでは二つ目いきましょうか。はい。二つ目が記憶の取っかかりを作るっていうことですね。うん、うん、記憶の取っかかり作るって聞いて、まあ、何だろうって思った方もいると思うんですけども、はいはいはい、記憶の取っかかりっていうのは、一つなんか思い出したいなって思う内容に関連したキーワードを自分なりにたくさん作って、でそこから自分が思い出したい内容を思い出しやすくするっていう行動のことですね。うん、なるほど。語呂合わせもじゃあ一つの例みたいな感じですね。そうですね。これ確かに日常生活にも当てはまって、例えば友達と何話したか覚えてないけど、これあそこに一緒に行った時に話したよって言われたら思い出すとかありません？めちゃくちゃありますね。そう、やっぱ人間って一個のことだけで覚えるのって結構難しくて、うん、他のところと関連させると引きつられてね、つながって覚えるっていうところが傾向としてありますので、こういう取っかかりとしてね、別のものと一緒に覚えるっていうのはめっちゃ大事かもしれないですね。日澤さん、なんかこういう例あります？勉強とかで。勉強ですか？はい。そうですね。自分は結構暗記は全部暗記パン食べて覚えてたんで。はい、まあちょっとそれは冗談なんですけど。はい、じゃあいい例を思いつかなかったというところで。いやいや、まあ、例えばなんですけどね、はい、こう普通に一人で単語帳やっててもなかなか覚えられないけど、友達にこの単語マジ覚えられないんだよねってこの悩みを話したことで、そういえばあいつにこれ相談したなって思い出せるようになるとかね、うん、普段の環境とは違う何かと紐付けて覚えるっていうのは結構有効的だったりするので、皆さんもね、同じ場所でずっと勉強するというよりはちょっと場所変えてみるとかが効果的って言われてるのは、こういうところもね関係性としてすごくあると思うので試してほしいなと思いますね。はい、まあこれが二つ目っていうところですかね。じゃあ三つ目、日澤さんお願いします。三つ目ですね。三つ目はとにかく反復すると、うん、反復こそ正義ということで、はいはい、やっぱり一度に覚えようと思っても脳が一度に覚えられるようにはやっぱ限界あるじゃないですか、うん、すぐ忘れてしまうんですよね、うん、やっぱりこの際に重要なのがとにかく短期間で何回も回すこと、これ意識してほしいですね、うん、まあ、よく英語の偏差値高い人で多いのがですね、1時間ぐらいでシスタンを一周回せますって人、うん、確かに結構いますよね。確かに確かに、本当に早期受かる人とかはもうザーッとねいけますもんね、うん、なるほど。まあ、とはいえですね、毎回覚えてるもの一周とか結構効率悪いので、うん、まあ、自分ができないやつにチェックつけといてですね、うん、それを何回もやっていくっていうのは意識してやっていってほしいですね。そうですね、うん、やっぱまあ反復ってね、イコール復習にも近いかなっていうふうに思うんですけど、うん、皆さんぜひね、エビングハウスの忘却曲線っていうのを気になった人は調べてほしいんですけど、うん、それハンバーガーの名前とかですかね。どういうこと？ちょっと意味がわかんないんですけど、はい。エビングハウスの忘却曲線ですよ。はい。これも何かっていうと、じゃ人はね、例えば1日に100の量の勉強をしたとしましょうと。で、1ヶ月後に復習しなかったら覚えてられるのって 15% から 20% ぐらいなんですよ。それも覚えてられないと思うんですけど、ただ、寝る前、次の日、1週間後、1ヶ月後っていうので、本当にこの3回とかでいいんです。その日、次の日、1週間後とかの3回だけでもいいので、復習をしておくと、1ヶ月後に定着している割合が、元々の2倍から3倍に増えるっていうふうに言われてるんですよね。例えば10時間かけて100勉強したとして、1ヶ月後に残ってるのが10とか15ってめちゃめちゃもったいないじゃないですか。10時間かけて勉強したのを、寝る前、次の日、1週間後で30分ずつ復習するだけで、元々の3、4倍定着させられるっていうのが、脳科学のデータとしてね、出てるんですよ。やっぱり反復する、復習するっていうのがめちゃめちゃ大事っていうのは、もういろんなところでね、研究結果として出てるので、復習めんどいじゃないですか、うん、俺も結構受験期めちゃめちゃ避けてたんですよ。もう復習嫌いらしい、同じ参考書2週目やりたくないってなってたんですけど、これはねやった方がいいんですよね、確実に。そうですね、うん、なんで復習から反復から逃げずにみんなも頑張ってほしいなと思ってます。じゃあ続いて4番目いきます、はいはい、で4つ目が、はい、知識を混ぜる機会を強制的に作るっていう
ことですね。知識を混ぜる機会を強制的に作る。結構ね、これ聞いてくれてる皆さん、どういうことってなってると思うんですけど、うん、これ具体的にどういうことなんですか？で、これはですね、人って同じ解法を連続で使用したり、例えば数学とかでですね、あとまあ、単純作業が連続でついてしまうと、うん、脳になんか新しい刺激がいかなくて、うん、知識の定着が悪くなるっていう結果があるんですよ。なるほど。たまにこう1個の科目を1日中やる人とかいるんですけど、結構同じ形の作業になっちゃうじゃないですか。例えば今日は英文法の人がいて、4択問題をめちゃくちゃ回す人とかいると思うんですけど、うん、確かに後半覚えられてる度合い下がってきてる気がしますよね。いや、間違いないですね。しますね。伊沢さん、なんかこういう経験ありました？こういう経験ありましたね。例えばですけど、やっぱネクステとかって、うん、まあ、テーマごとに分かれてるじゃないですか、うん、不定詞とか助動詞とかだと、うん、まあ、トゥー不定詞なんかトゥーついてるやつ選んじゃったりとか。分かる、うん、めちゃめちゃ分かる、はい、まあ、同名詞だったらイングついてるやつ選んじゃうとか、うん、めっちゃあったんですよね。いや、マジあるあるで、うん、しかも伸びない子にめっちゃ多いくて、はい、こうね、ネクストヴィンテージとか、だから4択の問題の参考書って大体単元ごとじゃないですか、うん、その単元に出てくるであろう型をなんとなくで丸つけてるだけみたいな、何の意味があるのっていう勉強をおっしゃってる人いるんですけど、うん、やっぱこれって脳に刺激いかないし、覚えようともできないしっていうところで結構悪循環になっちゃいますよね、うん、もう間違いないですね、うん、で、よく逆転コーチングの動画でも普段から言ってると思うんですけど、うんうんうん、まあ、やっぱりネクステ回してある程度知識が身についたなって思ったら、うん、まあ、新しい刺激としてファイナル英文法の標準編ですかね、うん、はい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 、はい、あれとか活用して、うん、まあ、いろいろなジャンルが混ざってる問題を解くとか。間違いない、うん、例えば共通テストの過去問をね、解いたりとかして、うん、まあ、普段自分が慣れている問題だけじゃなくて、うんうん、ランダムに出てくるような問題を定期的に行った方がいいですよね。なるほど。いや、それ間違いないですね、うん、最近だとね、こうポラリスとかもポラリスファイナルっていうのが出て、ポラリス1、ポラリスファイナル1とかで同じようなレベル感でランダムな問題演習できるよっていう参考書が出たりもね、してるので、こうインプットとしてちゃんと単元ごとにやるっていうのと、ランダムで問題演習するっていうのは交互にできるとベストに近いかもしれないので、皆さんもぜひ試してみてください。ちなみに、なんか今泉さんが受験当時ね、なんか意識してたとか、こういう風に工夫してたみたいなのあります？いや、これまさにありまして、うん、これ、うん、これ言うとめっちゃキモいって言われるんですけど、はいはいはい、言っていいですか？はいはいはい。自分、はい、青チャートと、うん、ネクステと、うん、あと自分、選択科目で科学やってたんで、うん、科学のセミナーっていう参考書があるんですけど、うん、その3つを全部バラバラにして、で、混ぜて、1つの参考書にするっていう。3科目を1個にまとめてたって。まとめてました。キモい。キモいですね。キモすぎる。でもこれって科学的にめっちゃ良くて、うん、なぜかっていうと、うん、まず飽きを防ぐことができるんですよ、うん、で、その中で、その例えば数学の青チャートをやってる中で、うん、いきなり次ネクステの英語問題出てくるんですよ、うん、そしたらもう慣れってのも一切通用しなくて、確かに、確かに脳めちゃくちゃ新鮮だね。そうなんですよ、ね、うん、結構で、そういう状況下をあえて作り出すことによって、うん、問題を解きながら新たな気づきを得ることができるんですよ。なるほど。で、そこで得た知識を絶対にそのままにしないで、うん、ノートとかに書いておく、うんうん、で、この問題解いてるときは、うん、こういうことを考えながら解いてたなって後の復習でもう一回見返すんですよ。なるほどね。そうすると、はいはいはい、あの何個目かで、2個目とかかなって言った記憶の取っかかりっていうものを人為的に作り出すことができて、うんうん、まあ、結果的に記憶定着につながると。なるほど。ちょ、皆さん、伊沢さん、やっぱ理系の国立とか、うん、理系で総計マーチとかに受かる人は気持ち悪いことしてますね。そうですね。あ、ごめんなさい、これなんか皆さんがとか言ってるわけじゃないですよ、はい、全員がに当てはまるわけじゃないんで、ちょっとアンチとかやめてほしいんですけど。いや、工夫がすごいですよね。いや、すごいですよね。しかもそれを高校生の時点でやろうと思えるのがすごい。こう今ね、こう自分とかが聞くと、やっぱ意外と効率的よな、すごいなって思うけど、うん、当時俺同じ高校だったら、キモーっていう感じ、確かに思っちゃうかもね。知らないですけど、確かに勉強としてはめちゃめちゃいいかもしれないですね。ちょっと皆さんもやってみてください。うん、確かに。でもそれはね、自分もちょっと意識してまして、やっぱり一個の科目を長時間やりすぎると、コスパ悪いなっていうのはすごいやってて感じてて、で、自分もね、もともと理系の国立志望だった。のでやっぱ時間結構短いスパンで科目変えるとか、やっぱちょっとでもなんか集中できなくなってきたなと思ったら休憩というよりはガラッと科目を変えるみたいなところで対応してましたね。いや、もうめっちゃそれは科学的に正しいですよね。うん、まあ、日澤さんは結構ね、こう文系の3科目だったと思うんで、はい、うん、切り替えとか大変だったと思うんですけど、なんかちょっと意識してたこととかありますか？そうですね、やっぱり自分は逆転コーチングに入ってたじゃないですか、うんうん、やる参考書多かったんで、うん、まあ、その都度
気分によってめっちゃ参考書変えたりして飽きっていうのは来ないようにしてましたね。うん、確かになんか1個の参考書でこうずっとやるみたいなことはあんま宿題でないもんね。そうですね、幅広くやらないといけなかったと思うんで、うん、ということで皆さんもね結構ねありがちなんですよね、これ。あの自分の好きな科目とかにこう没頭してやりすぎちゃう子っているんですけど、それでね好きな科目だけだったら覚えられるかもしれないんですけど、うん、得意じゃないとか好きじゃない科目に同じのが通用するかっていうとそうとも限らないので、やっぱバランス考えるとか、こうタイトルで言うとね、知識を混ぜる機会を強制的に作るっていうのは結構大事なので意識してほしいなとやっぱり思いますね、うん、はい。じゃあ最後5つ目、これどうですか今泉さん。はい、で5つ目がですね、これまでのまとめになっておりまして、はい、それを一言でまとめると、はい、アクティブラーニングを心がけるということですね。アクティブラーニングって何ですか。アクティブラーニングっていうのは、うん、受動的な勉強ではなくて能動的に勉強しようっていうことですね、うん、これがね一番大事。そうですね、うん、やっぱりこう普段 YouTube とかじゃあんま言わないですけど、うん、塾の先生としてねお話しさせていただいてるんですけど、受動的とか消極的に勉強している子は本当に伸びない、うん、こう親御様にやらされているとか無理やり宿題として出されたからやっているみたいな子はやっぱ本当に伸びが良くなくて、改めて皆さんね何のために今受験勉強頑張ってるんだろうって考えていただきたくて、結局自分のためじゃない、自分の将来のために大学受験頑張ろうと、そのために今勉強頑張らないとっていう順序のはずなのに、やらされてる感を出してる人、そんなんで勉強するなら受験やめちまえって正直思っているんですよ、だから。いや、なんか過激っすけどね。いや、本当そうじゃない。いや、もう間違いないですよ。勉強したくてもね、環境的にできない子とかを、やっぱこういうね、うん、お仕事してるとたくさん見ている中で、うん、まあ、こう、普通に勉強できる環境があって、こう例えば塾とかね、通ってる子は塾にも通わせていただけるような環境の中で、だらだらやって、出るぐらいならやめちゃえばって思うし、俺意外と生徒にそう言っちゃうんですよね、うん、やる気ないなら やめればって本当に面談とか言っちゃうんですけど、なんでその通りだと思うので、能動的にやっぱ勉強するっていうのはやっぱ一番大事だし、勉強するなら能動的であるべきだと思うので、皆さんもねそういうところを意識して頑張ってほしいなと思いますね、うん、間違いないですね、うん、でちなみに受動的な勉強ってどういうものがあるのっていうことなんですけど、うん、まあ、一つ簡単に例を出すと、うんうん、まあ、よく学校の授業とかでありがちなのが、うん、みんなで音読しながら教科書にマーカーを引くっていう出た順番に音読していくやつね、当てられて、はいはい、あれって科学的にはもう全くほとんど意味がないってされてて、うん、自分が高校の時からこの行動をしてる自分になんか苛立ちを結構感じてて、うん、なんでこんなこと俺してんだろうみたいな、うんうんうん、でそもそも人によって大事な情報って変わるんですよ、うん、なんでみんなで音読しながら同じところマーカーに引くっていう行為って本当にありえなくて、例えばこういうのが、まあ、自動的な勉強の一つとして代表例として挙げられますよね、うん、そうですね、やっぱり脳死で漢字10回書くとか、うん、英語長文とかさ音読10回やれってこう言ってる英語の先生方多いと思うんですけど、何も考えてとりあえず10回口に出してるとか何の意味もないですからね自分の頭を使うとか、なんか覚えようとしながら書くならまだいいですけどとかね、英語とかもちゃんと頭の中でこう意味を取れるように考えながら音読するとかはいいんですけど、とりあえずこうやるだけの作業になってるっていうのは何の意味もないので、でもそういうところもね効率よくどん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 勉強頑張ってほしいなとは思いますよね。うん、それで言うとやっぱ授業も普通に受動的ですよね。先生から言われたことをただ覚えているだけなんで、これも受動的って言えますよね。そうですね、そうだね、まあ聞き方によると思ってて、こうちゃんと自分の中で理解しようとしながら聞くならいいんですけど、こうたまにいるのが予備校入ったから成績伸びるでしょって思ってる人とか結構いるかなと思うんですけど、うん、やっぱ聞いてるだけで受かるならみんな受かるから、それをどうやってさっき話したようなねこうアウトプットをするとか繰り返すかみたいなところっていうのがすごく大事になってくるので、そういうところと合わせないとやっぱり自動的なままで終わっちゃうっていうところはねあると思うので、やっぱ効率よくねやっていきたいなとこは言えますよね、うん、ちなみにこれをなんか効果的にアクティブラーニングをするために意識するべきことってどういうことがあるんですか。そうですね、これは、まあ、自分の中で1個あるかなと思うのが、うん、まあ、10歳くらいの子に教えるつもりで勉強するっていうことですね。ほう、で普段自分が勉強してる中で、まあ、自分が理解しようって思うときと、例えば10歳くらいの子に理解させようって思うときに、うんうん、例えばなんだろう、難しい例えば単語があるとして、うんうん、この単語もうちょっと噛み砕いてあげた方が10歳の子には伝わるだろうなみたいな時ってあると思うんですよ。それって結果的に自分にとってはアクティブラーニングになっていて、なるほど、その情報を覚えるために記憶の取っかかりが増えるんですよ。なるほど、これね、オリラジのあっちゃんも前言ってたんですけど、受験勉強をするときに自分に授業をするって言ってたんですよ、うん、
これって本当に理解できてるか、で相手に説明できるほど理解してるかっていうところを確認できるので、なんとなく覚えてると人に説明できるって全然違うと思ってて、うん、逆転コーチングも英文解釈とかさ、生徒さんに人に説明できるまでやれって言うじゃないですか、うん、言いますね。なんとなく和訳できるじゃなくて、うん、人になんでこういう和訳になるのかポイントを含めて説明できるまでやれっていうのは多分これに近いかなと思ってて、そういう点で言うとやっぱ10歳くらいの子に教えるとか、友達ね、勉強ができない友達に授業できるかみたいな、そういうつもりで勉強するっていうのは効果的なやり方かもしれないですね。うん、これ自分受験期の時やってましたね。そうよね、はい、言ってたもんね。日本史の教科書を10ページぐらい読んでから、うんうん、めちゃくちゃ好きな羊のショーのぬいぐるみがあったんですけどそれにめっちゃ語りかけて日本史の流れをめっちゃ教えてましたいやでもなんか俺思うんだけど、こうなんか本当に世間だよね、難関大とかに受かってる人って一個ぐらいそういう側面あるんじゃないかって思ってて、うん、確かに、うん、やっぱ自分も頭の中の知らない存在に説明してたの、はい、やりながら、うん、数学とかこう解きながら、これはここがこうなってるからこの公式使うんだぜみたいな説明するつもりで解いたりとかやっぱするよね、みんな。やっぱみんな無意識的にやってるんですかね、こういうのね。いや、そう思うな、正直。確かにね。こうなんか大学とかではさ、それぞれが問題解いて、授業でみんなに向かってプレゼンするみたいな講義って、結構いろんな大学で使ったりするけど、やっぱ理にかなってるやり方の一個ですよね。間違いないですね、うん。確かに。そうですね。はい。ということで、まあちょっと初回ということもあって、ちょっとグダグダ感が皆さんに伝わってたら申し訳ないんですけれども、今泉さん、普段撮る側じゃないですか。はい。喋ってみてどうですか。いや、もう、これ皆さんちょっと、これ、ここカットしないですよ。ここは絶対カットしないですけどね。いやいや、皆さんこれ何？皆さんこれだけは分かってほしいんですけど、うん、普段撮影してる、日沢くん、斎藤、桃井っていう、この3人、マジですごいっすよ。やめてください、なんか。確かにね、これ意外とさ、一発撮りというか、カメラ向けられた状態で喋るって難しいよね。結構頭真っ白になりますよね。うん。難しいよね。こうパッパパッパ、その場で作っていくみたいなのって、思ってるより大変だったり、はい、まあしますけど、うん、慣れが大事なんでね、勉強もそうで、結局、なんかちゃんとね、やり方とか定着させて慣れていったら、どんどん上手くなっていったりするところなので、皆さんも、頑張ってほしいなと思うんですけど、でも今日はね、科学的に正しい勉強法記憶編っていうところで、今後ね、皆さんはちょっとでも、これから頑張っていく、勉強をやっていく中で定着させやすいような情報をお伝えできたら嬉しいんですけど、とはいえね、やっぱ一番大事なのは、このやり方っていうところと、もう一個は何をやるかっていうところだと思うんですよね。普段の動画でも言ってるんですけど、今の自分のレベルに合ってないような教材を、今日言った内容のね、勉強法で試しても、なかなか定着できないですと。いや、もう間違いない。いうところがあるので、やっぱ一番大事なのは何かっていうと、本当に今の自分にちょうどいいレベルの参考書をちゃんと計画立ててやっていくっていうところだと思ってて、まあ普段ね、動画でたくさんなんか、無料受験コーチングやってますとか言ってるんですけど、本当にね、無料受験コーチングでは、無理な加入とか全然しなくて、本当にその子のためを持って1日単位で何すればいいのか一緒に計画立てたりしてて、で現にね、今年の春とか受験終わったタイミングで無料受験コーチング1回だけやった子とかから複数人から受験ここ行けましたありがとうございましたみたいな、あの時にやってた参考書のレベルを急に落としたけど基礎から埋めていって合格できたのでよかったですみたいなメッセージを毎年いただくんですよ。いや、もうあのメッセージが一番嬉しいですよ。マジでそう。あれやばいですね。めちゃくちゃ嬉しい。めちゃくちゃ嬉しいし、なんかやっぱその人のためにちょっとでもね、なるかなとは、自分たちでやってて思ってはいるので、この勉強法をね、効率的に実施していくためにもですね、今何すればいいかちょっと微妙かも、みたいな人はですね、お気軽に、一応概要欄に公式 LINE のリンク、今回の動画も載せておくので、ぜひね、ご追加いただければ嬉しいなというふうに思ってます。はい。で、今後もこういった内容で、まあ、今回は科学的に正しい勉強法、記憶編っていう形だったんですけど、うんうんうん、例えば、まあ、習慣編とか、うんうん、なんかいろいろその他おすすめの参考書を、まあなんか普段は逆転コーチングの参考書ルートに従って話してたりとかするんですけど、うんうんうん、個人的にはこれおすすめじゃねみたいな。あるある。うん。のをなんかめっちゃおしゃべりな感じで話すみたいなのも撮りたいなと思ってるんで。はい、あ確かにね。あとやっぱまあ、熟成もたくさんいらっしゃるので、うん、なんか受かってる人が何してたかとか、なんかこういう状態に陥った時どうしたらいいかとか、メンタル系でも全然いいですし、まあ全然ね、なんか勉強の息抜きになるようなことでもいいので。はい。何話してほしいとかがあれば募集しますよみたいなご案内ですか、はい、これはもうこれはコメント欄に、はい、まあ話してほしい内容だったり、うん、今泉もっとちゃんと喋れよとか膝は全然喋ってないぞとかそういったコメントをねたくさん書いてくれたらちょっと見とくのでね、はい、書いてくれたらなと思います。
けどアンチコメント結構嫌よね。いやそうですね。そうなのよ。なんかまあここだから言うけど、うちのね逆転コーチングの動画を見てくれてる方って実は受験生だけじゃなくて結構こう30代40代50代60代の人も意外と多くて、うん、でコメントしてくれてる方って特にアンチコメントね、なんか批判的なコメントする人って意外とそういう年代の人が多くて、うん、なんかね最近の受験最先端の見てるの自分たちなんだけどなとか思う人もあったらねちょっと嫌なんですけどまあね、なんだろうな、なんかそのもっと喋れとかは応援コメントに近いと思ってて、いやもうガチアンチはちょっと悲しいなやめてほしいなっていうところっすね。そうですね。インフルエンサーとかさ、そうするとすごくない？これ自分を売りに出してアンチ絶対来てると思うんだけど、うん、あんだけやってるのねすごいんで、皆さんもねこうインフルエンサーとかのアンチはしないようにお願いしますというところで第1回を締めさせてもらえると思います。どんな着地？はい。まあちょっとね、ぜひまた出すんで、通学中とか、寝る前とか、まあそれこそ本当に休憩があったらに見てもらってもいいと思うので、うん、また、お聞きいただければと思います。はい。ということで、本日の逆転レディオは斉藤と今泉と日沢でした。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。